やってこうやってこう。久々に見たなと思ってね、はい、このスタイルね、はい、いやちょっと懐かしい感じでやっていくよ、はい、今回テーマお気に入りの曲、曲はよく聴く？もちろん。おお、大好き。大好きです。んー、じゃあいっぱい知ってるけどその中から一曲でなんか、ね、まあでも俺も結構おすすめの曲っていうか、うん、気に入った曲は結構ストーリーに上げてるんで。おお、ストーリーを見れば、はい、キワラの好きな曲がこれなんやなっていうのが分かるんやね。はい、それ毎回変えてってる。まあ気分でこの時はネタがあったら共有しようかなっていう感じで上げてますけど。うん、うん、今はじゃあ今じゃ あ, おあじゃあ皆さんにこれって聞いてほしいなっていうやつ。これですか。うん、ちょっとマニアックなやつとかでもいいし。ああ、もうそれはもうネバーヤングビーチっていう。ネバーヤングビーチ、はい、の、いやめちゃくちゃあるんですよ曲。あ、そうなん。はい、いい曲が。あ、もうその人の曲を聴いてもらえれば、はい、聴いてもらえればもうどれ聴いてもええとと。はい、はい、あ、そうなんや。もう全然知らんから俺。もうそりゃそうでしょ、もうオームみたいな感じでお前言ったこと言ってるだけやから俺知ってる感じ出したけど。ぜひ、うん、それは聴いてほしいっすね。テンポはどんな感じの曲なの？あ、もうまあ基本的にゆったりとした。あ、そうなんや。はい、へえ。曲調です。あ、じゃあそれはどういう時に聴くん？うわ、結構もう車乗ってた人が結構。ああ、じゃあ落ち着き系なん、車の中は。はい、もうなんていうんですかね、ゆるくて、まあ、歌詞もいいし、うん、リズムがゆるいし、うん、歌詞も結構入ってくるから。ああ、僕が好きですけど。大体分かれるね、もうアップテンポでガーって帰る人と、はい、落ち着いて帰りたい人とね、はい、落ち着き派。落ち着き派いいね。運転も落ち着いて、はい、落ち着いて、ね、もちろんね、はい、じゃあ安全運転で帰ってください。はい、帰ります。はい、はい、お疲れです。ありがとうございました。はい。